はい、こんにちは、116ウィンズです。いよいよ今週から9月に入り、シーズンも残り30試合程度、シーズンも終盤戦という感じになってきて、両リーグプレーオフ争い、特にワイルドカード争いがかなり熾烈となっていますが、プレーオフ争いと同じくらい気になるのが各賞の行方。誰がどの賞にふさわしいか考え始めるのもこの時期の醍醐味でもありますよね。そして今季は AL MVP が本当に難しい。昨年はエンゼルス大谷選手とブルージェイズゲレーロジュニアの争いとは言っても、最終的にはまあ大谷選手一択だよねという感じで、実際の投票でも大谷選手が満票で MVP 受賞となったわけですが、今年はどうでしょうか。今のままだったら結構票が分かれそうだなという印象で、誰が MVP になるのか正直全く読めません。ということで今回はそんな難しすぎる AL MVP レースについて、まあいろいろと自分の考えを話しつつ、皆さんの考えも合わせて聞けたらなと思っています。はい、今年の AL MVP 争いですが、まあこのままいけばこの2人の一騎打ちとなるでしょう。ヤンキースのアーロン・ジャッジとエンゼルス大谷翔平選手、この他アストロズのヨルダン・アルバレス、ガーディアンズホセ・ラミレス、アンドレス・ヒメネスあたりも、まあ票が入りそうかなという感じですが、1位2位票は今のままであればジャッジと大谷選手、順番はともかくとしてこの2人が独占することになるでしょうね。それくらいリーグの中でこの2人の選手のパフォーマンスはズバ抜けていますし、だからこそどちらがより MVP にふさわしいかもまた悩ましいわけです。MVP 最優秀選手の考え方は人によって様々あるかと思いますが、今回は AL MVP 争いについてジャッジと大谷選手の2人に絞ってお話していこうかなと思います。まずは2年連続での MVP 受賞を目指す大谷選手ですが、まあそもそも日本人選手が2年連続 MVP 受賞の可能性があるというだけでもすごいんですが、今季も投打にハイレベルな活躍を見せていますよね。46ホーマーを放った昨年ほどバッティングのインパクトはないかもしれませんが、2年連続30本以上はほぼ確実な状況ですし、打撃不調と一時は言われながらもなんやかんやで WRC プラスなどの指標で見れば、実は昨年とそこまでバッティングのレベル変わっていないこともわかります。また今季の大谷選手は投手としてのインパクトが何より大きく、昨年惜しくも逃してしまった2桁勝利にも到達し、ベーブ・ルース以来のシーズン10勝10ホーマーを達成。今季は先発で大きく崩れる試合もあまりなく、防御率 2.67、FIP2.59 と抜群の安定感でエンゼルスのエースと呼ぶにふさわしい活躍ですし、残りの先発を平均6イニング以上投げれば規定投球回到達も視野に入ってくる状況です。規定打席と規定投球回到達を同じ選手がやりそうというのは、なんかもう野球の神様の領域な気もしますが、昨年以上に二刀流の完成度がアップしたシーズンという感じで、昨年の環境だったら文句なしで今年も MVP だったでしょうね。しかし対するジャッジも今季歴史的なシーズンをここまで送っています。今季オフに FA となる予定の30歳の外野手は、開幕前にヤンキースからなかなかいい契約延長オファーを断って、要するに FA 前最後の年に大活躍してヤンキースが提示した額以上の契約を FA でゲットできる自信がある、自分の実力にかけたわけですが、その判断が間違っていなかったことを自ら証明するシーズンとなってますよね。怪我の多い印象のあるジャッジは今季ここまでは大きな怪我なく126試合に出場して、 MLB 全選手中ぶっちぎりでトップのホームラン51本、 MLB 2位がシュワーバーの36本なので、本当に一人だけ異次元のバッティングやってます。1961年にロジャー・マリスが樹立したシーズン61ホーマーのアメリカンリーグ記録とほぼ同じペースでここまでホームランを量産していまして、こちらの更新に期待がかかるところ。またその他の打撃成績も軒並み MLB トップクラスで、2000年代ではバリー・ボンズしか達成していないシーズンの WRC プラス200に限りなく近づくか、あるいは今後の彼次第では200の大台に乗るのも夢ではないかもしれないのがまたすごい。これだけのバッティングを見せながら、さらに今季守備負担の大きいセンターを今季結構なイニング守っていまして、少なくとも平均レベルでは守れていますからね。攻守にインパクトを残しているジャッジは、今季東地区首位を走るヤンキースの強さを象徴する存在となったイメージで、2017年のルーキーイヤーに惜しくも MVP を逃したことがありましたが、今度こそ MVP 受賞といきたいところです。正直どっちが MVP でもおかしくないかなと思ってしまうジャッジと大谷選手の今季ここまでのパフォーマンスなわけですが、昨年大谷選手の MVP の可能性を考えた際に、近年の MVP 投票傾向についてお話ししたことがありますので、そちらから MVP 受賞にあたってどういった要素が最近は重視されるのかを簡単にご紹介したいと思います。最優秀選手であることから総合的な貢献の高さが重要となっていて、特に最近はウィンザボリプレイスメントの高さがかなり重視されている印象はありますよね。2016年以降の投票でもウィンザボリプレイスメントが高い選手が受賞する傾向にはやはりあります。
ただ難しいのはウィンザーボリプレイスメントであまり差がつかないケースで、その場合はチーム状況も投票に考慮されている印象で、2017年はアルトゥーベよりもジャッジの方が最終的なウィンザーボリプレイスメントは高かったんですが、アストロズ躍進の中心的存在だったアルトゥーベが MVP を受賞した例もあります。ウィンザボリプレイスメントとチーム状況が一つ投票において大きなポイントとは言えるでしょう。これらを踏まえると今シーズンが終わったとしたらジャッジがやや優勢かなという感じですかね。もちろんウィンザボリプレイスメントが二刀流の価値を完全に評価できているかは議論の余地があるかと思うんですが、現状はこれがベターな評価方法であり、それでジャッジがリードしていますので、近年の傾向を考えればジャッジが有利なのかなと。大谷選手が悪いというより、ジャッジの打撃成績がどうかしているんですよね。大谷選手も投打の活躍によってペース的には昨年とほぼ変わらない、ウィンザボリプレイスメントで8から9前後稼げそうな勢いなんですが、ジャッジがそれ以上のペースですし、これに加えてマリスのホームラン記録を破るか、あるいは近づけば近づくほど、ジャッジの MVP 受賞の可能性は高まっていきそうですね。エンゼルスがなかなか勝てていないのに対し、ヤンキースが地区首位を走っているチーム状況の差もジャッジに有利に働きそうで、個人的には今 MVP を選べと言われたらジャッジを推したいです。やっぱり特に今季前半戦のヤンキースの信じられない強さの中心にジャッジがいたのが印象としては強いのかなと。ただじゃあ大谷選手にチャンスがないかと言われればそうでもなく、残りの先発での内容次第では巻き返しも十分ありえそうですし、ウィンザーボリプレイスメントの差もかなり詰まってきた感もありますので、最終的なウィンザーボリプレイスメントがかなり僅差、場合によってはジャッジを上回る展開すらも全然あるかなと。チーム状況の差をひっくり返して MVP を取るには今くらいの投球内容で規定投球回に到達して、なおかつウィンザーボリプレイスメントで上回るくらいのインパクトが欲しいと個人的には思ったんですが、そこまでいかずとも二刀流で規定打席と規定投球回到達という誰も真似できない活躍を評価しての MVP という考えもあるかもしれません。このあたりはどうなるでしょうかね。シーズン終わるまでかなりもつれた争いになりそうですが、シーズン終わった時にマリスのホームラン記録を破ってヤンキースを地区優勝に導いたジャッジと、ホームラン30本以上と規定投球回に到達し MVP を取った昨年よりも二刀流の完成度をさらに高めた大谷選手で、ウィンザーボリプレイスメントもほぼ同じみたいになったらどっちを選べばいいんでしょうかね。投票する記者の間でも今年の AL MVP はかなり意見が分かれそうで、本当に今年は様々な意見が出てきそうな感じで、投票に携わる記者の方は結構なぜこのような投票をしたのかと理由を説明する記事を執筆される方も多いんですが、それを読むのもなかなか面白そうです。という感じで見てきましたが、皆さんは今年の AL MVP ジャッジと大谷選手どちらが受賞しそうだなと思いますか？あるいはどっち派でしょうか？まあ正直私も全然判断がつかないので、おそらくいろんな意見があるかなと思っています。ぜひですね、皆さんの考えなんかもコメント欄で聞かせてください。読むのを楽しみにしています。ということで今回の動画は以上としたいと思います。今後もですね、MLB に関する動画を上げていきますので、興味のある方ぜひチャンネル登録していただけると幸いです。それではご視聴ありがとうございました。